やってまいりました。せまやぎハーレチャンネル。だいたいこの新品のマフラーが10万円ぐらいですね。バラして中を見ると石綿なしの直感でした。だからこれをぶった切ってマフラーカッターを作りたいと思います。皆さんもご注意ください。このマフラーには直感です。以上ですね。4.5 インチですね。これでマフラーの先っぽ作ります。4.5 インチ。以上ですね。ヤギさんへつなぎます。どうぞ。